こちらの焚き火台でローソンのチゲ鍋うどん食べていきます。この鍋の締めにはぶち込んでいきます。グツグツってなるの待ってんですけどね、いつになるんだろう。あれから30分以上経ちました。見えますでしょうか。少しずつ鍋の表面がぷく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 と動いてきてるんですよ。